まである。富士山に来てやっと青空が見えた感じです。凄まじいです。
はい、ようやく5合目到着です。はい、この道のりを見えるかな。この道のりを歩いてきました。いやー、高かった。相変わらず曇りです。すみません。はい。富士山の5合目はどこですか？ここ5合目。富士山の5合目？富士山の5合目。でもバスの駅あります。あ、バスの駅？これ。あっち。これ？そう、あそこの鳥居。この鳥居？まっすぐ行って。はい、じゃあこれから帰ります。はい、5合目から下山してます。行きや緑は全くなかったんですが、帰りは緑がいっぱい。やべ。あと少し。あと20分ぐらい歩くみたいです。